この動画はエレクトロニックアーツの提供でお送りいたします。はい、どうもこんにちは。スネゴージのゲーム実況チャンネルへようこそ。うんちです。最近ですね、まあ私ずっとゲーム実況チャンネルやってるわけなんですけれども、自分で作る系のゲーム、まあ箱庭系ゲームって言っていいんでしょうか。なんかそういうゲームが、最近流行ってますよね。まあ僕のゲーム実況チャンネル見ていただければ、まあそういうゲームばっかりになってるという状況でございますが、まあだからそういうゲームがこう、まあまたこうガッと流行ってきてるって感じなんですかね。で、そんな中でですよ、街づくりゲームの元祖とも言える、シムシティ。知ってる？知ってる？このシムシティって聞いて、あーってこうなる具合っていうのは、これ結構年齢によって違うんじゃないかなと思います。で、いつの間にかですね、シムシティがこんな感じで、スマートフォンに、最適化されたスマートフォン版のシムシティっていうのが、いつの間にか出ていて、僕知らなかったんだけど、調べてみたら、2014年末にリリースされていたみたいです。ね、なんか時代を感じますね。シムシティ、スマホ版になったんだみたいな。僕がやった記憶のあるシムシティ、スーパーファミコン版のシムシティ、あれ何年に出たのかなって調べてみたら、1991年らしいです。私、1980年生まれなので、11歳の頃。だから小学生かな？小5、小6ぐらいの時だったわけですよ。だからこの今動画見て、あー、シムシティねっていう分かってる僕と同世代の方、意外と年食ってますよ。24年前普通に物心ついて生きてますから。思い出ありますからね、24年前の思い出が。危険ですよね。今僕が言ったスーパーファミコン版のシムシティっていうのは、初代ではなくて、その前に PC 版っていうのがあって、それが1989年。ということみたいですね。で、私が初めてやったのが1991年のスーパーファミコン版シムシティ、そしてそれから24年スマートフォン版になって、帰ってきました。今回はこれの、紹介をしていきましょう。シムシティビルデットビルデットビルドイット、それを建てようってことだ。まだこれスタートして直後の状態です。だからどういうものか、スマホ版シムシティっていうのはどういうものかっていうのを、まあ僕がちょちょっとご説明したいと思います。まず道路はね、結構これ驚くべきことに道路敷くのタダなんだよね。あの普通ファミ版の時はね、金かかったと思うんだけど、道路敷くのに。これタダただか、だからいくらでも道路敷けるわけです。はい、こうやってね、もう適当適当なんだけど、ぶっ壊すのもタダだから取り壊す。これもいらねえから取り壊すっていう、お金がいらないから道路が敷き放題っていうのが、まず驚きですね。結構スマートフォンでプレイしやすくなってるんですよ。こうアップしてこうズームがスッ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 いきますよ。これすごいよね、滑らか、動きが滑らかです。一番元の流れから説明すると、工場で例えばこういう金属ね、これ生産時間1分、例えばじゃあ金属を2個、これ2個生産できます、この工場は。そうすると下に、時間が出てきます。1分だったらできます。で、朝になってきましたね。朝になってきました。これ海辺でね、これね、海がテカテカしてすごいのよ。ほらこれビビるよね。ビビるよね。海がテカテカしてんの、これにまずびっくりしたね。で、今度はその工場でできた金属を使って、二次加工みたいなね、ことですよね。例えばこの釘っていうのは鉄、さっきは鉄じゃなくて金属が2個必要です。はい、ポンと。はい。金属を使って今、釘を生産しています。で、釘を作るためにはこれ5分かかるということですね。で、また金属ができたと。金属2個できました。で、上のところを見ると、これ、貯蔵センターっていうのがあって、ここに自分の持ってるものが出てくるということですね。だから、一番最初の、一番元となる、工場。で、こう金属とか作って、それを、加工して、そしてこういうところ、今これヘルメットのマークついてるところは、これアップグレードできますよってことですね。で、こう見てみると、ここ上はもう立ってるから、これ立ってない、まだ何も、立ってないところちょっとやってみましょう。これ押すと何が必要か、ここは金属が3個必要ですよと。で、ここは、釘が、2本中1本、これ1本必要ですよってことですね。僕が2本持ってて1本必要ですよと。で、これ、金属が2個必要ですよ。
ですね。じゃあこれ、これもうそのままもうね、スマホ版だからこれもう押すだけです。これ持ってくのこれ指でね。はい。でそうするとこっちは金属が僕0個になっちゃったんで、もうこれ立てられなくなりました。そしてこれ釘1本ね、こうやって自分でこう手で持っていくわけですよ、シュッと。はい。そうすると花火が上がって、ちょっと家がまだちっちゃいけどね、で車が走り出しましたね。はい。こうやって住宅地ができています。で右のこの家のマーク、家のマークのところに2って書いてあるんで、これ2押すと、2個建てられるよっていうことですね。2個置きましょう。もう適当に、適当に置いていいです。なんで適当に置いていいかというと、昔のシムシティだと多分ね、ぶっ壊すのに金かかったりとか、一回置いちゃうと移動できなかったりとかしたと思うんだけど、これね、すげえ楽なのが、例えば今2個置いたじゃないですか。いや、ちょっと嫌だなと思ったら、これ長押しすると、どこにでもね、移動できるんですよ。これだから移動が自由っていうのがすごくいいですよね。ちょっとじゃあ工場を置いてみましょう。工場はね、今これ2個しか作れないんで、2個ね、もっと欲しい場合はもっと工場作んなきゃいけない。で工場じゃあ置きましょうってなると、これね、こうするとこの黒いエリア、これはこの範囲がなんかその公害、汚い空気を撒き散らすってことなんでしょうね。だからこの範囲の中に町があると、住宅地があると、あの住民が文句言うんで、なるべくその住宅街、下にある今住宅街のところからは外したところに工場を置きたいですね。だから道路をね、こうしてですね、工場を村の外れ、ちょっとこれ以上先は拡張させるためにアイテムが必要なんで、これ以上右はいけないんだけど、今のところここで、ここに工場も、今ある工場も全部移転させて、もう町の外れに、外れに置いてしまうと。で住宅地と花らかす。でそのうちこのビーチとかもできてくるんで、この町はね、住宅地はなるべく工場から離した感じにしたいね。本当はマス目とかもちゃんと意識した方がいいんだけど。でこうやってね、住宅地を例えば全部もう海辺に移しちゃう。こうやってきれいにね、きれいに並べていきたいよね。で、この商業施設、今あの釘を作ったこの商業施設は、住宅の周りに置くとこう評価が上がるみたいな感じです。はい。でこうやってまた材料が溜まったら金属を2個入れましょうとかね。はい、ここに釘2個入れましょう。そうするとこのヘルメットマーク、またあの青いチェックがなくなって、足りなくなっちゃったんで、これは木材が必要とかね、金属ください、金属4つください、金属2つください、金属1個とネジ1個、釘1個くださいとか出てくるので、また工場今2個になったから金属2個、そしてこちらじゃあ今度は木材を作ろうかなみたいな。木材は3分かかります。はい、こういうふうに作って、こういう電力とか水道とかっていうのも町をどんどん作っていくと、どんどん必要になってくるので、そうすると今は、需要が4に対して処理能力が6だから電力は足りています。何使ってるかというと、これね、風力発電ね。だからこいつ郊外もないんだけど、例えばこれを石炭の発電所っていうようにすると、ほらまた黒いエリアが出てきて、周りに住宅地を置きづらくなると。石炭の方が安くて電気を12も起こせるんだけど、郊外の範囲が広くなるとか、そういうな絶妙なバランスで成り立っていると。風力発電はいいんだけど、クリーンなんだけど金かかるよっていう、あと電気もあんま起こせないよ。これ水道ですね。はい。でこうやってね、拡大してみてるとね、ちゃんと車動いてるんだよね、すごいよ。これがね、シムシティのざっと、街が少しずつでき始めた一番最初の方の紹介でございます。でですね、今紹介したのは、まあシムシティを始めても初期の、本当にもうスタート直後の様子をまあご紹介しましたが、実はですね、私、まあ特別なアカウントをちょっとお借りしまして、すごい街を、作りました。今回はその私のすごい街をお見せしたいと思います。いきますよ、これ覚えておいてくださいよ、このなんか。ね、森の中に点々と住宅地があるだけみたいなね、この状態。いきますよ、ここから私の作ったすごい街をお見せします。せーの、ぜーすごい街でございますでしょ。これここまでなるんですよ、ちゃんとやっていけば。まあ、ちゃんとやっていけばっていうか、まあ、お、なんかさすがですね、市長。わー、ありがとうございます、ありがとうございます。なんか、あ、この赤いやつ、これ危険なやつよ、これ。人がいなくなっちゃったってことだから、これ。廃墟の原因、渋滞がひどい。渋滞？
で、これ道路だ。右側の道路のアイコンのところに赤いビックリマークついてますよね。これ押すと、道路が渋滞してくるんですよ。そしてこれ、金で解決する。はい、1500円払って渋滞を、あ、金で解決というか道路をアップグレードするってことですね。はい、結構黄色の、黄色マークが結構たくさん出てきてますね。で、音楽もなんかね、ちょっと変わってね、変わっていい感じになってますよね。はい、いいですね。すごいでしょ、すごいでしょ。で、これビーチ、ほら、また水のニョロニョロ感がすごいね、上ね。はい、こういういろんな要素がアンロックされてるんで、ビーチでね、こういうものを建てることができるようになってたりとかするわけですよ。おい、すごいね、これ夜景ですよ。素晴らしいでしょ、これ。うるせえ、うるせえ。で、先ほど私がね、やってたこれ工場地帯がこの辺ですね。あ、これ太陽光リサイクル工場。まあ、いろんな要素がね、これ見ると、さっきは電力と水道と公園、行政ぐらいしかなかったけど、レベルが上がっていくと下水とかゴミの処理とか消防、警察、健康とかね、病院オケとか警察オケとかいろんなことが出てくるわけです。それも全部解決していくとこうなるんですね。はい、で、この辺のね、さっき釘とか作ってましたけど、こういうドーナツショップとかね、アパレルストアとか、こういろんなものが出てくるということでございます。で、今回紹介したいのは、アップグレードで新しい要素が加わったということで、パリの街並みっていうものが、新しく加わりました。はい、さっき住宅地区1個しかなかったですけど、パリ地区と東京タウン地区っていうのがあります。で、東京タウン地区っていうのは、前から使えたんですけど、今回新たにパリ地区っていうものが置けるようになりました。ちょっと置いてみましょうか、パリ地区。はい、はい、これパリ地区です。はい、ちょっとアップグレードさせてみましょうか。ちょっともうこれいっぱい材料必要なんだけど、もうこのままちょっとシムキャッシュっていうやつでこのままズバッといっちゃう。はい、どうなるのか。はい、これがパリ地区でございます。アップグレードしていくとどんどん家の見た目が変わっていくので、まあそれを楽しんでいくという感じですね。で、これはちなみに、東京タウン、ね、東京タウンをいっぱい固めた地区です。私がね、こんな感じでなんか秋葉原とかにありそうななんかビルみたいな、そんな感じになってますね。そしてこれがパリ地区です。まだこれ最強ではないんだけど、まあこんな感じにパリのアパートみたいな感じになってますね。で、さらにですね、さっきちらっと見えちゃった方もいるかもしれませんが、このランドマークってところで、いろいろこういう自由の女神とかいろんなものを置けるんですが、ここにパリのエッフェル塔とか、姫路城っていうのがあるんだね。あとはエトワール凱旋門、まあ凱旋門ですね、凱旋門も置けます。でもこれ置いてあります。はい、すげえ変なとこに、すげえ変なとこに置いてありますけど、これがエッフェル塔、そしてこれ凱旋門です、ね、ちょっと置き方変ですけど、俺がちょっとね雑に置いちゃったから、こんな感じで。このパリ地区は、アップデートしたら誰でもすぐ使えるようになるかというと、そういうことではなくて、私さっき使えなかったですよね、シムシティ始めたばっかりのやつは。レベルが上がると、こういう国際空港、これすごい空港あるでしょ、これを作れるようになるんですよ。そこで、パリとか東京に、まあ、持っていくわけですよ。この町で作った、例えばこれね、レンガとか、布団だけど布団とか、これメジャーとかね、これを作って、今やってみましょうか。ちょっとこれシムキャッシュでやりますけど、こうやってね、これとかこの町で作ったものを飛行機で、出荷するわけです。そうすると下にあるパンがもらえるとね、離陸しましょう、はい、持ってってね。お、出る出る出るよ、出るよ、はい、飛んできました、いってらっしゃい。で、そうすると積み込み開始まであと8時間かかるんですけど、また8時間後に飛行機が戻ってきたら、またこれを、積み込んで持っていけば、また新たなアイテムがもらえる。で、そのアイテムを使って、先ほど置いたこれパリ地区、まあ、さっき手に入れた国際空港のアイテムで、このパリ地区をちょっとこれやっちゃうけど、アップグレードさせていくという形でございます。ただ、とにかく国際空港を作れるようにならないと、パリ地区は置けるようにならない。ちょっと待って、エッフェル塔や凱旋門建設するにはお金ではなく黄金の鍵という特別なアイテムが必要だわ。
黄金の鍵は貨物専用ハトバで貨物を出荷したり、ブータワーでの災害チャレンジをクリアすることによって入手できるんだ。今回はブータワーでの災害チャレンジに挑戦する様子を見てみよう。これ、これブータワー、ブータワーっていうのがあって、何なんだこれって感じなんだけど、この博士が自由に災害を起こせるというとんでもないとんでもない博士なんですよ、このブーさんは。で、ここで災害を、災害なんか起こしたくないですよね。災害を起こすことによって、報酬として黄金の鍵がもらえると。だから後の方になってくると、これで黄金の鍵を稼ぐっていう感じになるんですね。じゃあちょっと例えばね、これエイリアンの侵略、 UFO が来るという、災害、ちょっとこれやってみましょうか。いきます。はい、そうするとアイテムは、これアイテム必要なんだけど、アイテムもこれもね、ちょっとシムキャッシュで買っちゃいます。はい、ボショーと。そうするとこの博士がボタン押せと、はい、押します。そうするとこのブーさんが UFO 呼び寄せてくる。これ初めて、俺これ初めて。お、来た来た、何すんの、うわひでえよな。はい、で今こうやってやったことによって、まあ、報酬がもらえると。ここから復活しなきゃいけないんだけどね。でこうすると、再建するためにはこれぐらいのアイテムが必要ですと。ちょっとやっちゃうよね、カシャッと。でこれもアイテムが結構どんどんね、街が発達するとどんどんたくさん必要になってくると。はいはい、街が復活しました。はい、こうやって、黄金の鍵が今6個だったのが8個になりました、再建したのでね。でこうやって貯めていって、凱旋門を奥にしても、黄金の鍵が16個必要だとかね。エッフェル塔も、黄金の鍵40個ですよ。だからこうやって今僕普通にね、これ立てちゃってますけど、これが立ってるってことはすごいことなんですよ。僕これ特別なアカウントでやってるから、割と簡単にやっちゃってますけど、最初にさっきのゼロからのアカウントでここまで行くためにはかなりの時間かかります。だからまあそれだけやりがいがあるってことですよね。はい、やっぱ私がね一番いいと思うのはこのね、街をね自由にねこう動かせるってことなんだよね。だから僕こんだけ街作っちゃったけど、これを全部こう移動させて、工場はこっち、街は全部こっちっつって全部こう入れ替えるって模様替えできちゃうんだよね。そこがスマホ向けに便利になったところなんだなっていうのは感じましたね。いやね、ほんとね、よくできてると思う。スマホ向けにちゃんと考えられてる。瀬戸康史の動画。はい、ということで、スマホ版のシムシティ、まあ、どんなもんかっていうのは分かっていただけましたでしょうか。まあ、ここまでの都市を、育てるには結構、大変ですけれども、まあ、やりがいはあると思います。もしこの動画を見てね、あ、ちょっとやってみようかしら、あ、シムシティ懐かしいな、思ってる方とか、あ、もうシムシティって何なの、やってみようかなって思った方、ぜひプレイしてみてください。それでは以上、小学校の時以来、おじさんになってスマホのシムシティをやって感慨深い思いに浸った動画でございました。それではじゃあの。